どうも、愛知です。今回はですね、3勝2敗の法則という、まあ自分がね、勝手に言ってるやつなんですけど、これについて話していきます。で、主に受験生向け、特に高校受験、まあ置き換えてる中学生向けの話にはなるんですが、大学受験にも考え方は、発想はね、応用できるものですし、まあ受験生はね、ぜひ聞いてほしいところなんですけど、来年受験を控えてる方なんかも、まあ、頭の片隅にね、置いとけるような簡単な知識ではあるので、ぜひぜひ最後まで聞いてみてください。で、まあ、実際ね、どんな話かっていうと、特に、その高校受験を控えてる方の中で、目指してるところが、偏差値60、まあ、2、3ぐらいまでは通用するかなと思ってるとこなんですけど、5科目受験ですよね。基本的に国数、A、B、社の5科目の受験。まあ、私立入試だとね、ちょっと科目減りますけど。で、この5科目あった時に、割と5科目全体的に上げようとする、中学生ってすごく多いんですよね。もちろん、先にね、もう塾に通ってて、そこの先生がいろいろアドバイスをくれて、科目を絞ってる。まあ、この科目を中心に勉強してるなんて方もいらっしゃるとは思うんですけど、割と全体的に上げなきゃいけないなと思ってる方多いと思うんです。でも、そうじゃない。基本的にはさっき言った3勝2敗なので、5科目のうち3つの科目で3勝してほしいんです。この3勝っていうのは、例えば、偏差値55のところを目指してるとします。高校入試に目指してるところがね。その55、もちろん全部の科目が55超えてればいいなとは思うんですけど、うまくそうはいかないじゃないですか。人にはやっぱり得意不得意があるし、科目でね、あるので、じゃあ、その55っていう基準を超えられる科目を3科目作るんです。まあ、得意科目ってやつですね。得点が引っ張れるやつ。上に引っ張ってくれる科目を3つ作る。で、逆に言うと、2科目は基準に届いてなくてもいいやってぐらいの発想になってほしいんです。で、これによって何が起こるかっていうと、まず負担が減ります。心理的負担がね。で、もちろん、5科目全部できるようにしなきゃいけないんだと思ってる方にとっては、2科目ちょっと捨て科目を作ってるので、まあ、そこで不安を煽ってしまうんですけど、実際、科目を絞って、ちゃんと作戦を立ててやってる科目、ね、全体的に科目を絞ってやってるんであれば、そっちの方が語学に近いと思ってます。近道になる。で、じゃあ、その時に大事な発想としては、何の科目をね、引っ張る科目にすればいいかっていうと、これは人によります。別にこれにしなきゃいけないとはない。絶対数学入れてないとか、そんなも思わないです。ただ、例えば、ちょっとあんまりね、学力的にそう、勉強が得意じゃない方。で、偏差値目指してるところも40代とか、まあ50、まあ本当に平均ぐらい、行ってもね。っていう方は、結構5科目のうち何をやったらいいかがわからない。まあもしかしたら1科目ぐらい得意なのがあるかもしれないですけど、まあそれはね、引っ張る方の、参照する方に入れてください。じゃあ、あと2つどうするかって言った時に、上げやすい、その、どんな方でも得意の方、その引っ張れる科目に持ってきやすいのは自分の中では数理社です。この科目数理社が持ってきやすいです。どちらかというと指導していく中で思ったことですけど。で、まあ理由としては、理社っていうのは、やっぱり暗記量、だから勉強して知識、覚えた単語とかその知識とか、そのまあ実験のね、その結果とかその辺も踏まえてですけど、知識量が特定に直結しやすいんですよね。特に理科。理科の方が直結しやすい。まあ、計算も入ってくるけど、場所によっては。で、社会は、覚えてから問題演習を結構こなさないと、ちょっと時間かかるんですよ。理科よりも。時間かかるんですけど、でも、覚えて問題演習をきっちりやったら確実に伸びます。ある程度までだったら。理社に関してはね。で、数学っていうのは、もちろんみんなの都道府県によってちょっと傾向が違うかもしれないけど、計算問題とかの基礎問題であらかた入ってるはずなの。全部応用とかないから、入試で。その公立入試でね。だから、その計算問題とかのきっちり取りやすい基礎問題が絶対取れるよと。まあ、自分がやってるし、死守。受験対策の死守シリーズっていうのがあるんですけど、まあ、それとかがもろにそこに当てはまるんですが、そういったところが確実に取れるよっていう。多分今このね、偏差値40代の方なんかだったら、絶対全部取れないから。どっかでミスが発生してるはずなの。これわかんないとか、抜けてるとこがあるんで、その抜けてるところをしっかり固めていく、一個一個。そうすると、全体的に基礎問題が取れるようになれば、数学ね、その偏差値めちゃくちゃ高い65とかいかないですけど、55ぐらいまで取れる。1個の科目で。数学だけだったら。なので、偏差値その40、まあ、40代とか50ぐらいの高校を目指してる方は、数理社が個人的にはおすすめです。そこに関しては。まあ、別に強要はしないですけど。
まあ、ちょっとね、話が逸れてしまったんですが、ぜひ、まあ、11月の今日頭にね、動画投稿してるんですけど、まあ、受験まである、あとね、何ヶ月って、まあ、11月月が変わったんでね、だんだん迫ってきます。どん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 焦ってきます。で、やらなきゃいけないことが増えていく、これから。過去問やんなきゃとかもなってくるからね。時間がどんどんなくなっていく中で、今、まあ、5科目全部やりたい方はもちろん、それを否定はしないです。やってください。頑張ってもらって構わないんですけど、まず、3科目、何で引っ張っていこうかなっていうのを考えてください。で、その、考えていくときに、その3科目決めるじゃないですか。で、2科目、まあ、捨て科目っていうか、まあ、平均届かなくても、いっかって科目はできますよね。で、これ、全然勉強しなくていいのかって言ったら、そうじゃなくって、例えば、55のとこを目指してるんだったら、まあ、この3科目がどれだけ引っ張れるかにもよるんですけど、3科目がじゃあ、偏差値60まで持ってけたと、なったときに、じゃあ、それぐらい持ってけるんだったら、この2科目、55まではいかないけど、50ぐらいまでは、まあ、だったら大丈夫かな、みたいな。その全然勉強しなくて55目指してんのに2科目が40とかそれはまあ届かないからね。カバーできないから上の科目で。だからどこまでまあ捨てるというか下がの下の段階で設定できるかっていうのはもうみんなの目指してる状況にはよるんだけど、そのどの科目で3科目で取るようにするのか、中心で勉強していくのか、勉強時間のその振り分けができる、そこでね。そう。っていった感じで、ぜひ3勝2敗、自分の中で3勝するのが何の科目で、2敗していいのが何の科目なのか。で、その2敗はどのぐらいまで抑えていいのか。で、その3勝もどれぐらいまで引っ張んなきゃいけないのかっていうところもしっかり作戦を立てて、で、この11月、12月、まあ、年内のね、勉強を計画立ててもらえたらなと思いますので、まあね、そういうちょっと難しいことをね、今話してるかもしれないんですけど、そういう考え方があるんだと思って、一回ね、ちょっと立ち止まって、これからの自分の勉強計画を立ててもらえたらと思います。